コートリーは福岡県の天城や佐賀県の唐津など全国の10地域についてヤマダ電機がベスト電機を買収すると独占状態になり競争原理が十分機能しないと判断しました。このためこの地域のヤマダ電機もしくはベスト電機のどちらか計8店舗について来年6月末までに同業他社の小売業者に売却することを条件に買収を承認しました。コートリーは売却が間に合わない場合は競争入札にすべきだとしています。小売業に対し店舗の売却を条件に買収が認められるのは初めてとなります。